皆さんこんにちは、トミクです。魚のアメ横と言われてる場所なんですよ。アメ横大好きなんで、こう見えて寺泊魚の市場通りっていうところなんですよ。まあ、寺泊って新潟県なんですよ。新潟県のさらに秘境のところで、普通に都内から車で行くと5時間かかるんですよ。じゃあ電車で行こうってなるじゃないですか。電車で行こうって検索すると出ないんですよ。まず新幹線で東京から新潟駅まで行きます。新潟駅から車で1時間かけてここに来たと。駐車場はですね、無料であるんで止められるんですけど、観光地で魚のアメ横行こうぜとはなかなかならないと思うけどね。俺の動画を見て気になった方はぜひ行ってみてどうでしょうか。魚のアメ横と言われている場所、大通りがあって、その片側の道に店がざっと並んでる感じですね。売ってるものが浜焼き、鮮魚店、牡蠣だったり、そこら辺の食べ歩きって感じで、アメ横とは言ったものの規模はだいぶ小さめ、客層も落ち着いた年代の人、もしくは鮮魚を買いに来た地元民かカップルか。調べたところによると、デートスポットにも向いてるらしい。こんな感じでアメ横とは言ったものの、仙台の朝市通りとか上野のアメ横と比べて、どっちかというとなんか大通り沿いに店が固まってますよっていうのが多いですね。寂しいというか、そんな感じですよね。特徴的だったのが浜焼きとか海鮮丼もちょこちょこあるなっていうレベルです。まあ、変な話、秘境なので来てる人もカップルとかがちょこちょこいたんですよ。新潟県っていうのはデートスポットを例えば探そうにも分かんない、ないかもしれないから、ちょっとアメ横行ってみようぜみたいなノリで行く人も多いのかもしれないっていう意味では悪くはない。で、値段も見た感じ意外とね、そんなに高くない。焼いて調理して1匹で、サバでね、750円なんで、物がとはいいものと悪いものに値段が変わってくるんで、まあ、そこはどうなのかなっていうのもちょっとだけ掘ってみようかなと思います。これイカ焼きってこれどう違うんですか？大きさです。大きさ、これ買ってそのままも食べられるやつなんですか？いや、いつも焼いてありますから、味付けするだけですね。あ、なるほど、味付けをこうやってくれる。あ、なるほど。これ他の店舗とはどう違う、なんか差別化されてるんですか？別にないでしょ。これは浜焼きってどこでも同じように出してる。あ、そうなんです、うん、このカニの唐揚げってこれ何ガニですか？ちっちゃいですね。カニってのはね、生まれた時はでかいわけじゃないです。ちっちゃいやつもありますから。ちっちゃいカニ、じゃあこれ一つもらえますか？中国は来るんですよ。中国はもう根こそぎ取るから、はい、ちっちゃいのもこういうふうに出すんですよ。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ドットシェルクラブ、脱皮したての渡りガニ。生まれたてなのね。生まれたてなんですね。生まれてちょっと経って1週間が少ないじゃないかな、この大きさだと。面白いですね。ここしか多分ないですよね。だからこれ取ってやったらカニがいなくなるんだ。渡りガニがどんどん減ってるんですよ。今減ってってるんですか、渡りガニ結構。うん、そういうのは高いでしょ、渡りガニって今。あ、ちょっと値段上がってますね、うん、生まれたての渡りガニの殻で、生まれたてなのでサワガニのようなカリカリではなくふわっとした殻で、しかも臭みもなく美味しかったです。生まれたての渡りガニなんて自分の知ってる限りまだここでしか知らないので、もし他の場所でここ知ってるという方いたらぜひコメント書いてください。そしてちょっと面白そうなお店があったんですが、何？運悪すぎて草。バンヤ汁みたいなのってどういうやつなんですか？アラ汁？いろんな魚のアラが入ってます。アラ汁みたいなもんなんですか？へぇ、あ、じゃあ一杯もらえますか？セイコガニとエビ？エビ？何エビですか？ナンバーエビ。あとは、金目鯛も入ってたし、はい、でもこの中に入ってるかわかんない、もう出汁で出てる。あ、なるほど、出汁は出てるってことなんですね。あ、じゃあこれあれですか、そこに売ってるやつのアラで作ったみたいな。そうだ、ね、あ、なるほど。あ、なるほどなるほど。え、これはあのフードコートでそこで食べていいんですか？いいですよ。ありがとうございます。ありがとうございます。寺泊名物のバンヤ汁、アラ汁ですね。値段に関しては味を見てからですね。鮮魚店の店頭で出してるアラ汁なので、ここの鮮魚店でさばいて出たアラを使ってるそう。なので日替わりでいろんなアラが出てるんだって。ただこのアラ汁、エビとかカニが入ってるんですけど、普通のアラ汁に甲殻類が入ってない理由、
よくわかりました。正直アラ系は食べるには向いてないものばかりですね。素直に汁だけ堪能しましょう。汁はかなり濃厚な出汁が出ていて美味しかったです。これで200円はかなり安いなと。鮮魚コーナーなんですけど、パッと見た感じ都内で見る相場よりもだいぶ安いですね。下手したら市場よりも安いかもしれない。確かに地元民からしたらここに買いに来るわ。やめろ、そんなこと書いてると民度の低い客が湧いてくるぞ。でもその精神素晴らしいです。マグロもいろんな種類があって値段も正直かなり破格だなと。アメ横って言われてるけど、ここのマグロはかなりいいやつだ。そして寺泊名物のカニが並んでいます。最近値段が高騰していると言われてるカニ、グレードによって値段がやっぱ違いますよね。一通り見たんだけど、あの海鮮丼が食べられるお店は、まあ、この日に関しては2店舗しかないと。で、2店舗のうち1店舗は定食なんですよね。なんかウニ丼定食みたいな、角上魚類っていうところの2階にある、海鮮丼屋さんにちょっと行ってみようと思います。結構ねあそこ人入ってるんですよ。あと一応ね、ここ来る途中にインスタライブしてたんですよ。あのやっぱ有名なのがカニ汁らしいんですよ。なのでカニ汁は食えと言われたので、まあ、カニ汁はね食っとこうかなと。アラ汁は、まあ、美味しかったけど、まあでも安いっすね。ここのお店なんですけど、サンプル的には結構量は多いんじゃないかなって感じですね。で、海鮮丼が2200円なんですよ。まあ、2200円でどれぐらいのクオリティが出るかっていう話ですよね。すいません、一人ですけど大丈夫ですか。2200円、味噌汁ゼリーがついてこの量、正直この値段出してもまあ悪くないかなって感じ。丼も結構ボリュームあるな。てかマジで東京の海鮮丼どんだけケチってんだよって最近地方の海鮮丼巡りして思いました。早速いただきます。海鮮丼は値段相応と言いますか、確かに全体的にバランスも良くて美味しいんですけど、言葉にするには難しいんだけど、個性がないというか、いや美味しいんだけどね。てか味噌汁めっちゃうまくてくさ。ゼリーは給食で出てたタイプの懐かしい味がしました。美味しいと思うけど、別にここじゃなくてもよくねっていうレベルの美味しさ。すっごい分かりやすく言うと、一蘭って美味しいじゃないですか。俺も一蘭大好きなんですよ。でも一蘭って一蘭じゃなくてもあるじゃないですか、美味しいけどっていう感じ。他のお店の浜焼きはこんな感じ。基本最初のお店のおじさんが言ってる通り、どこの店で買って食べてもマジで同じ感じでした。値段的にもね、コシヒカリ団子、新潟県だからなのか美味しそう。しかしお腹のキャパがないので、誰か食べたことある人コメントに感想を書いてください。ここはカニ汁売ってるお店ですね。100円。100円。もちろん生きてるズワイガニもいます。そそられるね。すいません、カニ汁もらえますか。一杯で。そんな 2,3 杯頼む人います？へえ。ちなみにカニは何のカニを使ってるんですか。ズワイだけ？あ、そうなんだ。へえ。カニ汁、ズワイガニのハサミが入ってます。それっぽい食べる場所ないんで、ベンチの上でいただきます。カニの出汁がかなり濃厚に出ていてめっちゃうまいです。なんならこの寺泊で一番うまいのこれかも。これを100円で食べられるのはかなりお得ですね。使ってるカニもズワイガニをふんだんに使ってると。だいたいケチ臭い店はちょっとした安いワタリガニを入れてカニ汁で300円で売ってるんですけど、ここはかなり極上なカニ汁だなと感じました。カニ汁を飲んだんですけど、あれはね飲んで正解だった。確かに美味しかったですね。今回は、まあ、ちょっと食べれなかったものもあるんですけど、コメント欄とかでここ知ってるよ、行ったことあるよ、常連だよっていう方いたら、これがおすすめ、あれがおすすめみたいなのをコメントに書いてくれると嬉しいです。最後まで見てくれてありがとうございました。秘境に行く覚悟と勇気、グッドボタンよろしくお願いします。あとチャンネル登録してね。ポチッとイエイイエイ。